っと最近バディのことも言うけどさ、ちゃんまりもさ最近最初の挨拶がないよ。ごめん。ちょっと気をつけてくださいね。どうぞなんか締めてください。ごめん。ひどいよひどいよ。ごめん、ちょっと今日くしゃみばっかりでひどいよ。今日